俺たちは泥クジラと生きる泥クジラの子だ。私たちが紡ぐ私たちの歴史。俺は奴らが生きていたこと絶対に忘れたりしない。故郷を捨てることになってもここでチャクロたちと一緒にいたいと思った。痛みや苦しみ全てが俺たちの生きてきた記録だから。